ヒデの生涯で最愛のグループ X ジャパンの解散、満員の東京ドームでヒデは泣いた。結成から10年、稀に見る才能を持つアーティストたちが集まり、次々と日本の音楽シーンを塗り替えてきた X ジャパン。その幕を静かに引いて、メンバーたちは再びそれぞれの道を歩み始めた。世の中的にはだから解散だなんだって、世の中的っていうか自分たちが解散だっつったんだけどさ、だから辞めたいやつがいて辞めるっつって、でそれをやっぱりその辞めた人間なしで今までやってたことを切り替えてなんちゅう、そんな器用なことできないっちゅうんで俺なんか解散っちゅうことを出したっていう。でまただからそれでなんかみんなほとぼり冷めた頃でも何でもいいんだけど、やりたいっちゅってまたあのこの5人なり集まればもっとやればいいんじゃねえのって、その時はまた X の歴史っちゅうか、音出してなんぼだからバンドなんて、で音出したらもう存在してるんだから、解散がどうあれ5人揃って音出したらもうそれは復活じゃないのっちゅう。だからこの先ねそういうことがあったとしたらと、ね、なくはないわけないじゃん、だって人間なんだから、人間でだって音楽好きでやってんだから、そういう意味じゃヒデさん自身はその今の今でも非常に前向きだっていうことなんだね。非常に前向きですね、もう頭にくるほど前向きです頭にくるほど前向き、その言葉通り解散直後からヒデは自らの道を全力で疾走する。手始めにスタートさせたのがロサンゼルスのアーティストとのユニットジルチであった。ヒデはツアー中でもインターネットでのファンとの交流を欠かさなかった。新しい活動に向かって走り始めていたヒデ、しかしそこで知ったのは X ジャパンの解散のショックから抜け出せないファンの思いだった。その気持ちがあまりにも分かりすぎるだけに、自分がだからそうだったからね、そういうなんかロックとかそういう対象物に対して依存型の人だったから、自分が憧れたバンドに対して、憧れたものとか憧れるそういう人とかにすごい依存型の人だったから、分かりすぎるからね今のそのファンの気持ちっていうのが分かりすぎちゃうんだよなこれが、だからこそなんかこう後ろ向きのことを言うファンにはもうケツ叩きたい感じがする自分はもう前に向かって走り始めている、だからファンにも前を向いてほしい。ヒデはそのメッセージを込めて98年1月シングルをリリースした。世界へ。